サブチャンネルです。そうさんです。今時刻1時50分。深夜テンション。静かに寝てる人もいるんで静かにやりたいと思います。で今からやるのは、くしゃみをどれだけ誰が一番静かに出てくるか選手権で、まずですね、じゃあくしゃみって言ったらガーってうるさいじゃないですか。それどれできるだけ静かに。今ここにくしゃみの動画流しといて。じゃあはい。くしゃみって。くしゃみと言ったら拾っといてこんな感じ。くしゃみと言ったらこんな感じ。くしゃみと言ったらこんな感じ。うるさいですね。うるさい。本当にうるさい。これを俺くしゃみ嫌い。くしゃみする人マジしない。この時間にこんなうるさい起きちゃう寝てる人は無理でね。じゃあ静かにやっていきたいと思います。じゃあまず僕からいきたいと思います。サイレントくしゃみ。そうですね。サイレントくしゃみ。レッツサイレントくしゃみ。本当に静かにくしゃみをしたいと思います。じゃあ今からいきます。じゃあカメラに近づいて。いきます。下手くそなんで。いやここはカットを入れれるから直前まで。出そうになったら手挙げて。出たよなんか今。ボンって出たよねなんか出ましたねいいかやってみてください。今。じゃあ次行こうか。俺結構早いから。手くりしゃ俺手くりしゃめっちゃ踏んでんだよ。これ無理だ。これ無理だ。取れてなかったかもしんない。いやそうでしょ今の取れてなかったの。今んとこ1位ないです。こっちだ。乗り継ぐらいじゃないの。伸びが。俺めっちゃムスムスするこれまでじゃ。これ結構いいね。めっちゃ得意だから俺。スピードはナンバーワン。スンっていくわ。出し顔が。抑えようとしちゃって今出てないまだ。出てない出てないの。出てないの。でも静かだったよね今結構。静かだったよね。でもなんかちょっとリベンジしていいですかね。そうなんじゃないの。悔しいんで。次は口から出さないでください。はい。本当に嫌やばい。うるさい。これうるさい。マジで。すいません。静かにくしゃみして。さあリベンジ戦。もう出やすくなってるはず。惜しいちょっとなんかあったのよ。今ちょっとね惜しかった今。もう行く果敢に。そう止めちゃうんだよね。何それ。いやはい行け。ちょい。それまあカットあるんで。めっちゃ見せてきた。はい。じゃあ今日はこんぐらいいいですか。うん中にくしゃみはしない方がいいですね。そうですね。そうですね。サイレントくしゃみは無理。いざねくしゃみがしたくなっても夜は我慢しましょう。